水を入れます。できてる。結構多い。結構美味しい。あ、美味しい美味しい。うん。あ、美味しい。見ないね。
ただきます。こっちがなんだっけ。ハーブソルトいただきます。こっちが醤油味。はい、醤油味。こっちの方が美味しいかな。こっちの方が。よいしょ。いただきます。どうでしょう。あ、全然美味しい。こっちの方がすごい。ちょっとお米もパリパリになって表面パリパリで美味しい。
いただきます。おいしい。おいしい。おいしい。サバ合うんだ。おお、おいしい。